田のハロウィン仕様になってます。これは一眼じゃダメだわ。そしてこっちは全然なんか関係ないスペースゾーンになっております。お土産屋さんです。あとなんか車の遊ぶとこがあるよね。このどこかやりやすい。あ、向こうか。あ、こっちプラネタリウム。プラネタリウムがあります。ここで、お茶したりもできます。入場料とドリンクで中でお茶することができます。これだけでコントロールするよね。これでコントロール。あいにくの雨で視界はあまり良くありません。
Right, 30, 40, 30, 20.